あ、もういいです、いいです、いいです。どうぞどうぞ。このまま風が出らんやったらいいけどね、今日。今朝寒かったですね、むちゃくちゃ。自分昨日勝負なりで泊まったんです。どうやったんですか？明け方相当冷えたんやないです？いや、そんなに寒くなかったです。また今度こっち来た。誰もおらんやったんや、勝負だに。それが夜中に行ったらテントが一張りあって、で朝起きたらいなくなってたんですよ。テントはソロ？多分ソロ、アメドかなんか。へえ。朝起きたって何時ぐらいですか？もう8時でしたけど。ああ、そら。さすがにね。日が昇る前におらんことになったとかじゃなくて。はい。でも車もバイクもなかったんで。どうやって来たのかな。いや、下の駐車場止めたんやないですか。ああ、そうかもしれない。あっこ一人じゃ心細いでしょ、結構。怖いっすね。怖い。おお。あ、うまい。味が濃い濃い。うん。あ、いや、あ、じゃあ、俺も一緒に。あ、いや、私山。きついと言ったら、きついと言ったら。きついと言ったら、持久、長距離走。はい。はい、お肉いる人。お肉いる人。はい。いるよ。そういえばあるよって言ってきた割にはすごい言わないでください。そのバカ線がついてる。
全然映らんし。野毛ゆかずろです。川端です。お初です。どうも、猿渡です。それはそうです。顔出していいんですか。はい。もにょうえゆうかずろうです。でもやっててね。動画見直してね。ランディさん。はい、何でしょうか。あ、やばいやばい。テントさんがなんか撮ってるよ。鉄の待って。テントさん取り返し。鉄のテントさんですよ。いらっしゃいました。テントさんもね来てらっしゃったんだけど。なんでこれ不正な格好してるの。テントさん。そのバーってな、あれ、尾上さん、こんなことだった。あ、この前ありがとうございました。梅ヶ谷町。はい、こんばんは。こんばんは。ちょっと遊びに来ました。ですね。キャンプ場に来て、なんか長瀬に来たみたいな。そうだ。で、グラネードシロップこれ。違う、これじゃない、こっち。ワンスプーン。煮込んでて、持ってきてて忘れてました。電気ははい、普通の電気です。美味しいです。ここ1年半ぐらいやってなかったけど、それまではここでもやってたし、いろんなキャンプでもやってた。大晦日は来られないですか。いろんなこと言われるけどいいから。来られるのはもう酒俺持ってる。来られる酒は。終わって